んかここさ寝癖なんだよな。あ、おはよう。おはよう、おはよう、おはよう。今日も元気に。あ、早い。マンボ前向いてる。はい、ということでですね、今日も元気にウーレッツマンボーということで、今日もですね、クスナマンボーとあとでくるドリブ兄さんと一緒にですね、お届けさせていただきます。たけし、コンちゃんの隣で打ったのかな。コンちゃんの隣はね、ビャーン、そうそう、パッと詰め忘れてるぞって。別にあのいつもそんなに詰めてないからね。マンボのネックレス、真珠、真珠だったらね、相当いい感じ。いやおはよう。おはよう。お久しぶりでございます。嬉しそう。お久しぶりですね、はい、死ね、マジで死ねって久しぶりなんだからそんなこと言わなくたっていいじゃん。なんだよ、久しぶりなのにさ。あ、一般の方本番中だから失礼しました。あのですね、はい、一般の方でもいいんですけれども、はい、29回目フラグティエ、はい、本日東松戸のアムディさんから言ったということなんですけれども、うん、ですね、まあ、できることなら、はい、今まで触ったことない機種を触りたいなと思ってて、前回取れなかったね、はい、金太郎、こちらの方で、うん、フリーズをね、うん、目指していきたいなと。はい、今日のフラグは、はい、伝説フリーズいうふうに思っておりますよと、はい。で、まあ、一応金太郎なんですけれども、まあ、最近ね解析出たんで、はい、まあ、そういう楽しみどころっていうのもね、お伝えしながら、はい、打ち進めていきたいなというふうに思います。そうですね、まあ、こんちゃん朝から何話しとんねん。どういうこと。え、胸が爆発した。胸が爆発した。この兄ちゃん頭にモップ乗せてる。決まってるでしょ。まあいいや。まあそんな感じで、はい、1放送ぶりに私復活しましたということで、はい、本日もですね、うん、この2人で、はい、仲良く、うん、ね、お送りしたいと思いますので、温かく見守っていただきたいというふうに思いますので、よろしくお願いいたし、はい、コンモンチャマはね、このホールまだ入ってないんですよ。そうなんですよ。なのでちょっと別のホールで打ちたいなと思っておりますので、はい、よろしくお願いします。いかがいたします。髪は毎回邪魔、確かに。あ、ブルッタブルッタ。とりあえず第一関門クリアしました。はいはい。で、設定変更するとですね、リセットモードってとこに移行するんですよ。この台ね、はい、マンボさん、セットモードので、はい、リセットモードは600ゲーム天井の振り分け 50% かな。まあそこまでハマるつもりもないんですけど、はい、その天井に加えて降格の移行率とか若干通常に比べて優遇されてるんですよ、はい、なので総じて設定変更後の滑るとすればですよ、うん、当たりを早く取れるんじゃないかという感じ。朝フリーズさせてジャグラー行こう。プライベート、あのね、一応触りたいなと思ってて、昨日黙って6000ゲームぐらい回してきましたね。で、一応何でしょう、皆さん、まあ、どんな評価持たれてるか分かんないですけど、それなりにこう楽しめるポイントがあるんじゃないかなと僕は思っております。はいはい。マンボウには念仏のように、お前ちゃんと聞けよマンボウ。聞いてるよ、聞いてるし、金太郎好きだから。コメントで突っ込まれてるじゃねえかよ。大丈夫だよ、ちゃんと聞いてる。で、一応ね、言うと、うん、状態移行ですね、まあ一応設定差あるんですよ。で、なんですが共通ベルト、共チャンス目ね、あの拳が2個止まるやつ、あ、台のところマックス。あ、本当。共通ベルを引くと必ず広角 A 以上に上がります。で、広角2種類 AB あるんですけど、特に役割は変わらないですよ。ただ B の方が通常に落ちづらいっていうだけだから、広角に長く滞在できるっていうことね。
ゃあ B のがいいんだね。 B のがいいんだけど、うん、B の移行率に設定差があるし、うん、もっと言うと A と B を明確に見分ける方法がない。ちょっとちゃんと聞いてるよ。通常何狙い、基本的にこの拳っていうんですかね、はい、拳狙い、このオレンジを、はい、オレンジの図柄、これを狙ってきます、はい、でね、さっき言った共通ベルト強チャンス面、これを引くと、まあ、広角に上がりやすいんだけど、逆に言うとそこには設定差がないのね。じゃあ何したらいいのっていうと、それ以外の連役から広角に移行するところに設定差があって、はい、要は高設定ほど広角滞在率が長いんで、初当たりにも、そのままつながると。で実際広角移行しちゃった先の抽選って設定差ないんで、またそうなんだ。いやあのね、言っても5時間あるからこれから初めこういうところからスタートしなきゃダメでしょ。まあでもマンボウはほら持ってるから。胸を持ってる。いやマンボウねえ、変な人いる、不審者がいる不審者がいる、やだ、持ってる。そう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 、胸持ってこう。あー変なマスクの人来たよ。ねえやだ、ほんとさなんでさマスク持ってんの、おかしくない。ねえ不審者、不審者、マジ不審者。どこ、いやいいよ、出たいなら出ればいいじゃん。いやいいよ、出たいなら、だから差し入れ渡してるって、出たいなら出ればいいじゃん。いや、いいじゃん、喋んなよ。なんでそんなきついの。わかったわかった、ありがとう。なんでいきなりあんなツーツーしてんの。おはようございます。よくわかんないんだよね。わかんないですね、うん、はい、ちょっと差し入れ来たんですよ。ありがとうございます、はい、優しい、さすが。あのね、なんか僕今エヴァ打ってんすけど、島が豚骨臭くて。ちょっと待って、確かに同じ島ですよ。ねえねえねえ、それを僕らに差し入れてどうするんですか。配るってこと。あ、それよってことですね。特に僕の音切られてるんで、切られてるらしいから、に言って。あ、なんか、うん、マスクドさん、ワイプちっちゃい、なんだこれ、ワイプちっちゃい。マスクドさんがエヴァを、まあ、このお店ノーマルタイプ強いんでエヴァを売ってるらしいんですけど、うん、そのエヴァの島と金太郎って同じとこにあるんですよ、うん、で豚骨臭いから、うん、あ、音生きた、よし、うん、豚骨臭いからマスクを50枚持ってきました。マスクって匂い防げるんですか。防げるでしょ、それは。本当に、うん、で、島の皆さんに配りましょう。それなんて言って配ったらいいんですか。臭くてごめんなさいって。おいおいおい、それさ、ほんと勘違いするからみんなが。何、勘違いってなんすか。いや、こんな清潔なのに、うん、臭いって言ったらみんな勘違いするでしょ。寄ってこなくなっちゃいますよ、誰も。リベリコ食べてますから清潔ですね。で、ちなみに僕打ちたいんですぐ戻りますけど、はい、現状報告しますね。はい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 、エヴァ決意を打ってるんですけれども、芝の中で一番僕がボーナス引いてません。まあまあ、まだスタートしたばっかなんで。まあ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 、まあ、うん、これからっす。はい、負けてますって
あのお互い頑張りましょう。だけど僕も当たってないんでね。ああそうなんだ、お互い頑張ってください。お互い頑張りましょう、ありがとうございます。はい、マンボありがとうね。マスクの森田さんでした、ありがとうございます。マンボもうちょっと優しくしてよ。あ、何もない、ごめんね、ごめんなさい。おい、マジかよ。何その引き笑い、うるさい。肉まん2個来た。あ、しかも多分これ見てたんだろうね。入れろってことだよね。え、これ入れろってことでしょ。もうマンボさ、貧乳芸人でもやったら。芸人じゃないから私。だってさ、誰も頼んでないのにさ、やった方がいいかなって言って肉まんを胸に入れる人は俺。だって違うの、差し入れしてくださいって言っちゃったの私が。あ、じゃあ肉まんでも入れようかっつって。見たことねえよそんなの、うん、いや、なんかみんなに煽られてやるならわかるよ。あ、そう、じゃなくて、自分から待ってましたとばかりにさ。もうちょっと大きくなった。でかい。大きくなった。マンボ大きくなった。大きくなった。マンボ大きくなった。本当大きくなった。わかる。やった、ファン増える。あ、よかった。本当、あ、ちょっとね、熱い。全然違うぞ。すごい大きくなった。全然違うぞ。すごいね、膨らみが。本当だ、ほら結構綺麗に詰められたね。ガサガサしてる。すげえ、すごい大きいねこれ。あ、よかった。ちょっと服の上から揉んでみて。ちょ、気持ち悪くない、こういう感じ。おかしいでしょ。やったー。めっちゃ草生えてるのと、ひょーってやつと、おーってやつと。すげえ。あのさ、そういうことやるからさ、スロット放送じゃなくなるんだよ。ごめんごめん。いや、さすがにそれはまずいでしょね。いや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 、親指立ててもダメだよ、レッドさん。レッドさん最近さ、ほらビンクさんがそれはちょっとって言ってるのに、なぜかレッドさんがゴーサインを出してるっていう。なんかいつの間にかなんか逆になっちゃったね。おー、あー、え、金ちゃんすめ、金ちゃんすめ、下段だから F か、 F だっけ、下段だから F ですね。これ第三停止離してプチュンっていうの、もしするとなると、え、金ちゃんすめ G じゃないの。あ、そうか、じゃあこれじゃフリーズしないやつか。上段に拳3つ揃ったやつじゃないと伝説フリーズって発生しない。じゃあこれプチュンしないやつ。これプチュンしないよね。なんだよ。そうなんですよ、上段に拳がきれいに3つ揃ってればフリーズチャンスでしたね。まあいいや、投資、はい、18プッシュ、はい、通常時でこれか、来たね。今日の目標、拳を揃えろ達成。やったー、裏向け、きれいに揃った。オッケー、491ゲーム、はい、ウェーイ。491ゲームで、はい、こっちでしたね、はい、で、AT 中大事なのは、はい、マンボ何だと思いますか。内部のモードを上げていく。そうなんです、はい、じゃあ内部のモードを上げるのに大事なきっかけは何ですか。大事なきっかけはレア役を引く。レア役を引いてどうすればいいの。レア役を引いて祈る。うん、まあそうなんだけど、はい、直乗せが熱いのよ、直乗せ。ほう、モードアップの抽選はチャンスにプレーで乗せがなかった時と、
直乗せかな。そこで行われますんで、こういうの大事よ。こういうの大事。いいよいいよ。あ、で疑似ギア行った、うん、でこれだと拳の差抽選になっちゃうんだよね。まあこれでもいいんだけどね、うん、で中押して停止したら一角。はい、残念残念。ちょっと文章うんてチャンスめ。ニコナナチャンネルのツイッターからあの、ね、ツイートされました。はい、カラーのうまいうまい、大事大事。これはうまいんじゃない、うん、これ直乗せだけだから、うん、ここでモードアップの、ここでモードアップしないともったいない。おい、そう、うまいうまいうまい。これがうまいですよ、白崎さん。はい、で、広角に種類があってボーナス抽選とか一定なんですけど、転落しやすいかしにくいかだけのさ。で、ここで何したらいいかって言ってベル引いちゃいけないんですよ。はい、押し順のリプレイ。あ、もうこれあかんやん何やってんだよこれめっちゃすぐ落ちるからな、うん、あ、そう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 、これでボーナス抽選をしてるんだけど、はい、これがね 5. 何分の1だね、6分の1弱。それをくぐってれば当たります。ここで点々点じゃなければ、チャンスからの連続ですね。あー弱いなー。プッシュプッシュプルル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 うるさくって後ろのジャグラーのお客様めっちゃ見てたからすいませんで、第三停止をねじって、はい、ボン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 と言うと青長昇格ね、うん、はい、残念残念。まあまあ、よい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 。だから叩きどころが明確じゃないですか、はい、解析が出た後って、うん、だからどこで何をすればどうなったらいいのかっていうのが、はい、やっぱ分かるとスロットって印象変わるよね、うん、だから俺はそれ思って金太郎楽しめるなと昨日打ってて思ったの。面白いでしょ。でもこれフラグ引く番組ですよね。確かに。何言ってんすか、 AT 中にボーナス当ててボーナス中に AT のゲーム数を載せるとこから始まる。あれでもさ、伝説フリーズって AT 中でも、あ、抽選してる？いや、通常時からだけじゃなかったっけこれ。だよね、うん、あー残念だな、この AT がずっと続いたら伝説フリーズ今日見れない申し訳ないですね、期待に応えれなくて、はい、あ、イカ中央からワキッツ趣旨はどうですかって。今は投資が18で、金ちゃんスメから AT で、そこから今状態上げてボーナス、はい、まあ、ここから検索率ってどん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 ベルナビ5回分続いてくるんですよ、はい、で、ただ赤7なんで、まあ一回も継続しないこともあるかも。色は黄色、黄色、はい、はい、でここの美味しいところは、うん、残りゲーム数の減算がない、まあ、まだボーナス続いてるんでね、はい、もちろんなんですけど枚数を増やしながらレア役でね残りゲーム数を増やしていくっていうのが大事で、はい、ここで単純にベル引いてるだけだとダメなんですよ、はいはい、今の状態はじゃあダメなんですね。これだから一応反面教師、まだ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 、これダメなパターン。でたまにこのナビでチャンスリプレイを出してくれることもあると、うん、あ、何も引けねえな、はい、ヤッキー。
いいね、いいね。でこうなった時の金太郎ほんとね、イケイケ感は半端ないっすよ。半端ない。この曲もいいしね。でこれでもし揃ったら、はい、出世街道チャンスのチャンスよ、うん、出世街道チャンスのチャンス。そう、はい、あのハッピーはね、いいっすよ、うん、頼むよ。ない。何だよ、何お前黙ってんの。やだよ。あーゲーム戻らなかった。豚が肉まん食ったらともぐいじゃん、大丈夫って。な、うん、ブラがかわいそう、確かに。おい、で、一応戻ってもまだ状態が高いところにいるでしょう。うん、ここでボーナスを畳みかければいいわけ。イエス。あまだ修羅場にいるんだね、さすが。楽しい。これベルで落ちちゃうからできれば、おお、赤いよ赤いよ、ハッピー。あー、どう。あー、ちょっと早いね。うん、一番左か、残念。よいしょ、いいよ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 、ベル引かなきゃいい、とにかく。ベル多いね。いやベル、それは AT だもん。そりゃそうなんだろう。え激アツ。あ、激アツ来た。えい、もろたで、これは。おせー、えい。すごい、後ろのジャグラーのお客様が今度は2名振り返りました。で、ここで、はい、青七に行きたい。あー残念。うん、青七の振り分けが優遇されてる当選ケーキってあるんですよ。おう、それこそハッピーとか。あ、いきなりチャンスリプレイ。あと共通ベルとかもそうかな。だから普通に当たるだけだとやっぱりね、赤玉が出てくる。青7は計測率ですね。あと乗せ方、乗せ方っていうかあれだな、契約成立時のゲーム数乗せの抽選で、およびさっきのまだまだってあったのが、青7に関しては50パーがないんで、より続きやすい。で、80パーとか90パーも確か 10% ぐらい振り分けあったよね。だ、意外とね、ロング継続しやすいですよ、やっぱり。で、ロング継続すると何がいいかっていうと、もちろん枚数取れるもそうですし、その間に残りゲーム数を増やすことができるかな。大説明しないと明快なし、あのやっぱね、楽しみどころある、すんごいあるのよ。でもやっぱりその解析が出ないとね、どうしてもどこがどうなればいいなんてのは分かるわけがなくて、頼む、1回ぐらい欲しい。残念。でもまだ続いてるからね、うん、はい、後期。あ、いい、頼むよ頼むよ。赤い。うわー、うまい。金太郎はこれなんすよ。気持ちいいね。なあ、ポンちゃんがフリーズ引いて何天王山なんちゃらって言ってたでしょ。はい、僕ね、そんなの必要ないっすから。あ、でも今日狙ってるけどね。そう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 、行かないね、青。なかなか行かない。なかなか